皆さんこんにちは。今日は私が食べたものを曲に合わせて映像を流したいと思います。以上、マイミゼナムの食べ物に合わせて井口悟さんのワインレッドの心と安全地帯のワインレッドの心の聞き比べでした。食欲の秋なので皆さんたくさん食べて免疫上げてお過ごしくださいね。